はい、どうも。今日はですね、バイオハザード、この間の続きからやっていこうと思います。ちょっとね、だいぶ日が経ってね、ちょっとバイオをやったもんで、ちょっと、前回何やったかちょっと忘れちゃったんだけどね、やっていこうと思います。なんか、クレアの、なんか、ね、ダメージがちょっとね、あれで、なんかあったかな、この間。うわ、何これ。墓みたいな。何これ。ここは何すればいいんでしょう。この上が塔のはずよ。この上が塔。うん。どうすんだ。ちょっとテレビの音量が小さいな。まあいいや。はい。それじゃあちょっと。よし、それじゃあ、どこだっけ。なんか、あれな。なんでこれ。なんか入ってるのかな。ショットガンの弾か。持ち物は、そうだね。あれ取ったのね。パック。だから、いっぱい持ってんだね。はいはい。なんでこれは。血ついてるぞ。何これ。バツ。なんだ。ただのあれか。なんか光ってなかった。もう何これ。何なんだ。これかよ。銃かと思った。一瞬。んなわけねえな。いや、ライフルが欲しいな。俺、どっちからだったっけ。こっちだったっけ。何あれ。すげえ。なんか。これはなんかの、あれなんかな。ヒントみたいな。まあいいや。とりあえず、先進みましょうか。お、なんかあった。よしよし。オッケー。何これって言ったうん、アルコールか、瓶がそもそも、あるじゃん。合成させよう。組み合わせ。これでできたね。うん。よし。じゃあ、瓶と製、まだあれだし。とりあえず先進もう。なんだこっち方向で合ってるよね、多分ね。はい。ここにはアイテム何も、空き瓶じゃん、空き瓶。あるわ、ある。あった。さっき火薬持ってたから、これも合成させちゃいましょう。組み合わせか。はい。ではでは、2階の方をね、行きましょうか。結構、上まであるんだね。この扉だね。さてと、今のところは敵は出てきてないですね。うわ、なんか、出そうな雰囲気してるけど、まだ出ないかな。うん、まあいいや。えーっと、待ち合わせここでしてたんだっけ。実はさ、どうだったっけ。ニールのことなんだけど、一緒にいた時ニールの腕輪だけ色が全然変わってなかったの。いつ死ぬかわからないあの状況で怖くなかったなんて絶対変だよ。なんかの関係者みたいな。いくらニールでも見えないわ。そう、俺見てなかった、そこまで。腕輪の色までは。お、マグナム取ったっけ俺。なんだ、いちいち、簡単に渡すことできたんだ。今まで、なんだったの、三角を押せば簡単に渡せた。うん。扉がある。こっちで合ってるかな。うん。お、なにクレアって書いてるぞ。体力ちょっとやべえな。回復しとこう。もったいないような気もするけど。で、ちょっと死んだらあれだし、嫌だし。うん。何これ。デスノートみたいな。何これ。ゲーブ、クレア。うん。みんなの名前が載ってる。なんで？まさか、島に囚われたメンバーだわ。うん。クレア、それってやっぱり。うん、なんだ？見て。なんか、なんだ、誰か映ってる。
こいつは逃げたやつか。指示通り器の選別は完了。ご苦労様。それじゃあ約束した通り。あ、何を？なんだ、撃たれた。あら、約束通りウロボロスウイルスをあげたのよ。組織の犬め。撃たれた。どこまで知ってる？テロ組織ベルトロが裏切られたみたいな。パニックを引き起こした時、裏で操っていたのは対テロ組織 FBC。代表である銀狐には右腕と呼ばれる後継者がいた。お見通しか。誰なんだ。見えねえな、暗くて。足しか見えねえ。化け物が政治を語るか。あのゲームで出てきたなんか白いなんかスーツみたいなの着たやつ違うか。いいや。はい。クレア。もしかして泣いてるの？オレンジ色になって。気持ちの整理をつけてただけ。ああ、なるほど。これ弾で、弾取れた。四角かい。まあそういうことみたいです。はい。まあいいや、ではちょっとやっていこう。どこだ？ちょっとさっき、これだよね。バーストってなんだっけ？連射？連射か。連射ってどれがいいんだろう。まあこれマシンピストルに連射をつけるのはおかしいな。ハンドガンかな、やっぱり。マグナムはもったいないし。マグナムに、これ何？昼間せ。これしよう。これでいいや。引き出しからマシンピストルの弾いただきました。この中は、あれなんか。はい。これは OK だね。ちょっと、アイテム他に落ちてないかな。落ちてればいいんだけど、ありすぎてもちょっと逆にあれだけど。あった。あら、一瞬重かっただ。これか。ショットガンの弾。他に行く道なかったよね。なんか動いた。敵出んでしょ、どうせ。出ないか。なんか、バーって来るんじゃないの？隠れてたりして。いないんかい。さて、誰だ？なんだ。クレアとかか。なになんかいる系？いない。なんだ。あれは録画してあったやつじゃなかったんだ。録画してあったやつかと思ってた、さっきの、ビデオ。これが俺のやり方だ。そんな。中ボス的なのも出るってこと？こいつ倒すの？ゾンビ化した、こいつを。まさか多分倒すパターンだ、これは。FBC の復興は幻。モルガンって、あれだよね、3DS で出た。なんか、じいさんみたいな。なるほど。確かそうだったんです。いやー、ちょっと待たなくていいから逃げれよって思うけどね。俺だったら逃げる。わー。やだわー、倒すんかい。これ、あんな無駄に広いステージで、まあやらないわけにはいかないだろうから、そうか。なるほど。楽にしてやるよってこと？なんかネメシスになってる。バイオハザード3だったっけ？若干ちょっと似てるけど、でかっ！こいつ倒せんのかよ。
よしよし、来た。あら。さて、弱点は胸のあたり。信じてたのに。テラセイバーバイオよしよし。弱点は胸のあたりなのかな。まあちょっと、こいつはちょっと攻撃力が強そうだけど、離れて攻撃すれば多分大丈夫そうな感じだね。どこ行った？うわわわわわ。ジャンプしちゃがった。うわ、なんか燃えた。そんなの私にはなになになに。お、あ、そっか、バースト。お、なんか出た。よしよし、急げ急げ。ちょっと危ねえ。後ろのものが邪魔だ。あー、ちょっと待って。キャラ間違って変えちゃった。よしよし。よしよし。撃て。よしいいぞ。これでまだ死ぬわけには死なないよね。あ、そういえばウロボロスって火に弱いんだよね。何空手やってんの？ああ、なるほど。冷やしてるってことね。なるほど。風呂入ってるんだね。よし。うわ。俺燃えちゃったよ。俺燃えてどうする？うわー、ウエスカみたいに腕が出たよ。あ、ちょっと急に足速くなるパターンやめてよ、これ。どこ行った怖いからとりあえず走ってるぞ。いたぞ。うわー、ちょっと待って。やべえぞ、これは。いけるのかな。なんとなく。これ、どこ狙えば、あ、ここか。胸の位置は変わらないのね。ちょっとモイラ何やってんの？逃げろよ。おい、あれ？どっか行った。あ、いた。うわ！なにこれ。はー、あ。もう死んだかと思った。ちょっととりあえず下降りよう。こいつ体力、まだか。長えな。うわ、食らっちまった。今だ、ショットガン。あ、ここで弾切れなるこのタイミングで。ちょっと。よし、今のうちちょっとリロードしておこう。ショットガンもね、やっとかないと。はい。よし、早えな。あ、なにこれ。これ完全に5で、だったよね。あったような。あれじゃん。エクセルだったっけ？あいつの、ね、出たところで。そういえば、これって、なんかショットガンの弾があったけど、この敵に、今ダメージ食らった？まあいいや、どうでもいいや。これ多分爆発するやつだよね。これをやらせれば、攻撃チャンスになるんじゃないか。爆発しないのかなこれって言ったら。あ、しないか。しないのか。多分。あ、なるほど。こうだ。こうすればいいんだ。どこ狙えばいいのこれ。あ、胸のやつね。当たってんの？あー、危ねえ。よし、追いかけるぞ。あ、ちょっと、向いてんだ。よし。まあ、そんなになってもモルガンのこと忘れてないんだ。なんだけあれなんだ。はい。これだな。よし、壊せ。よし、いいぞ。あら、熱い、やんねえぞ、こいつ。あ、やってる？やってねえじゃん、もう平気じゃん。やっぱ一定時間経たないと、この攻撃はあれなんかな？無効なのかな？どうなんだろう。うわ、危ねえ、近くにいた。怖えんだけど。うわ、やべ。体力が。ちょっと一回回復しておこう。よし、オッケー。で、ちょっと下がってからの、ここショットガンで。ショットガンリロード。はよ。今から撃って。ショットガンは接近戦強いからな。なんとか
近くだったらあれだけど。うわー、ちょっと待って。またこの攻撃か。あー、間違えた。で、またこれをやらせようか。敵に。みたいな。うわ、ちょっと。走んなくていいから。まだ。よし。こいつ、まだしてないの？もう、4分ぐらい経ってるけど、ちょっと、危ねえ。ちょっととりあえず、避難に、一旦出たい。よし。で、ここから、攻撃しよう。お、なんだ。死んだか。死んでなさそうだ。お、倒した。やっと倒した。早く終わらせよう。まだ動いてるけど。これ、なんか、最後に復活するパターンのやつとか、なんかな。違うか。まあいいや。どこだったっけ？下のここだよね。行くとこはね。てか、玉川はね、ちょっと取っておきたいんだよね。ここになんかあったよね。どこだったっけ？あ、これ。一応ね、もったいないから。一応すべてちょっと取っておきましょうか。よし、そんじゃ大体玉取ったんで。ここかな？あ、これ押せばいいのね。よし、オッケー。オーバーシ腕輪の色はオレンジ。こいつは見えねえ。オレンジだ、多分。うん。何？さっきのやつ？また。上から出るパターン。何？どうしようもないわね。外に出てみます。外どうやって出んの？バツ？開ける？開くのこれ。なにまあ、多分さっきのやつ出てくるんだろうね。やっぱり出てきた。やっぱり出ると思った。うわ、モイラがナイフで。はあ、落ちた。もう死んだ？まだピンピンしてるっぽいけど。倒したのかこんなさ。どうだった？これで、まだか。まだ死んでねえのか。四角連打？三角？何どうすんのこれ。どうすんのこれ。どっちやるべきなのこれ。これがよかった。モイラにやらせれば、モイラが撃ってたってこと？違うか。よかった。もう心配させないでよ。じゃああれ、モイラーでやらせたらどうなってたんだろう。実験は成功。モイラーでも銃は使えるようになってんのかな。これであれさ、やがて訪こいつ。れる変身ね。こいつも腕輪つけてんだ。動き始める。ナタリアだっけ。満たされた。さて。よし。さあ、なんとか。終わったね。はい。A ランク。まあってとこだね。はい。まあね、じゃあちょっとね、若干ちょっとまだ時間あるけど、ちょっとキリがね、まあいいんでね、今日はね、この辺で、では終わりにしようかなと思います。はい、それではですね、ちょっとあと一つね、お知らせなんですけど、前だったっけな、いつだって、マインクラフトのなんか動画上げた時の最後らへんに、僕フレンド募集やめましたって言ったんですけども、まだフレンドになってくださいっていうちょっとメッセージっていうかなんか、ちょっと来るようになってしまって、もう僕はまた1ヶ月後フレンド募集しようかなって考えてるんですけども、ちょっと、
その時に、また1ヶ月後には声かけてくれれば、フレンド登録できるので、まあそこの方よろしくお願いします。メッセージでなんか急に来るようになったんですよね。フレンド募集をしてませんって言ってから、フレンドになってくださいっていう。まあなんで、ちょっと悪いんだけども、ちょっと登録はできませんのでね。はい。まあ、1ヶ月後、また言うんですけど、1ヶ月後に、送ってくれたら、やるので。その時、また募集する時は僕言うので、はい。てなことでね、よろしくお願いします。はい、それでは、今日はこの辺で終わりたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。